7月の28日水曜日でございます。ただいまの時刻15時36分、1軒目ですね、もう鳴っております。ゴーゴーカレーでございます。ここはね、今ね、歌舞伎町です。で、ゴーゴーカレーもうすぐそこです。はい。で、弥生町にお届けだったかな、中野区弥生町お届け。そうで、600いくらだったような気がする。とりあえずちょっとピックアップいきましょうか。はい、ピックアップしました。ゴーゴーカレーですね。持っていきましょう。いや、俺なんか今日さ、台風で雨の中やると思ってたの。そしたらさ、起きてさ、外見たらさ、めっちゃこんな晴れてんだもん。ちょっとびっくりしちゃったよ。で、台風どこだと思ったら東北の方に行ったんだね。夜の間に過ぎたのね。びっくりです。さあ、お客様のところまで 2.1 キロですね。行きましょう。配達ね、完了でございます。さあ、次ね、なりました。次なってますよ。なんか、お茶屋さん？ちょっとよくわかんないんだけど。なんかとりあえずお茶屋さんっぽいとこからなった。で、3.5 キロでまあまあ中野の方しっかり行くんですけど、3.5 キロで680円ぐらいだったんで、まあね、ちゃうかっていう感じですよね。OK、とりあえずピックアップ行きましょう。ピックアップ先はね、近いんだよね。あと300メートルで到着です。はい、カフェみたいなとこでした。なんかミルクティーみたいな2つピックアップしました。これを、中野方面にお届け行きます。中野坂上越えても中野だね、これね、ほぼね。中野です。最高。だから中野、まあそうか。中野ウーバー配達員そんな少ないのと思ったけど、いや、こっから持っていくから中野にいっぱいいない関係ねえなと思って。ああ、中野か。ちょっとやだ。はい、まあいい。はい、配達完了です。なんかさ、微妙なのばっかり来んだよね。微妙なのばっかり来んですよ。さあ、配達完了しまして、今ここ中野なんで、新宿にゆらゆらと戻っていきたいと思います。はい、マクドナルドなりました。1.5 で359円、なんか安いなーって感じだけど、まあ 1.5 なんでね、1.5 だったらいいんじゃねみたいな。そこの交差点ですね。ピックアップもね、近いんでね。まあいや、俺がマック食いたいんですけどね、今。OK、とりあえずピックアップ行こうか。はい、ピックアップね、完了しました。なるほど。はい、行きましょう。あっち。暑っ。行きましょう。はい、配達ですね、完了いたしました。配達完了して、なんかスターバックスになったわ、中野坂上の。はい。ピックアップ行きます。
でピックアップしたところです。で行きましょう。こっちじゃないと思うんだよね。やっぱり横じゃないかな。合ってんの。合ってる合ってる。よし行きましょう。はい、なりました。ミスターチキンですね。で、ピックアップもしました。バッグのね、中にね、入れております。で、高田馬場へお届け2キロ。で、これで680円ぐらいもらえるのかな。はい。1時間ぐらいね、休憩してね、マクドナルド食って、そう、がっつり休憩したら1時間。で、あとね、配達にね。で、今ね、徐々にね、ピークついたの125円、150円。そして今175円。どんどんピークが高くなってきました。6時ぐらいから高くなるんだよね。そうそう。さあ、ということで行きましょうか。はい、配達完了です。ここも馬場ですね。なんかね、今日ね、島っぽいね、匂いが漂ってるんです。島かもね、今日ね。根岸だ。根岸になりました。行きましょう。ピックアップですね、完了いたしました。はい。行きましょう。名刺を目白あたり、あの坂登るんだ。これムカつくんだよ。この坂嫌なんだよな、ほんと。目白でさ、きつい方の坂登るか登らないかの見分けがさ、つかないんだもん。これはできないよ。まあ仕方ないか。行きましょう。配達終わって馬場戻ってきたらなりました。陽明部ですね。上落合の方かな。3. 点何キロって出てたけど、3. 点何キロないんじゃないかなと思ってるんですよね。560円ぐらいかな。ね。まあとりあえず、ピックアップ行きましょうか。ね、はい、ピックアップしました。行きましょう。上落合の方ですね。ここから 1.8 キロ。やっぱ3キロ残ったな。一番最初に出てた時の表示 3.4 だったっけな。3キロちょっとなんですよ。で、ピックアップね、本当にね、100メートルくらいだったと思うんですよね。で、1.8 でしょ。だからぶっちゃけ2キロないんじゃないのっていう。だから表示がさ、3キロでさ、ね、3キロ実際は2キロないみたいな。短くなってくれる分には全然嬉しいんですけどね。でもやっぱり最初の表示と違うねっていうさ。まあ、とりあえず行きましょう。はい、なりました。ハンバーグ屋さん？英語のお肉のっていう。いつも行ってるとこですね。英語の肉を使う黒毛和牛か。英語の黒毛和牛を使ったハンバーグが売りのお店です。はい。いつも取り入ってるとこます。いつも取り入ってるとこですね。はい。お届け先はね、中野区なんだよね。それがちょっとなーっていう。で、まあ本町だから、中野区本町なんで、まあ、
まあまあ中野の中でもまあわりかし新宿寄りであると、いうのを見越して、はい、4.5 なんだけどね。ピックアップまあまああるからね。はい、ということで行ってみたいと思います。まずピックアップから。はい、配達完了しました。配達完了したらすぐ近くの餃子屋かなから呼ばれました。行きましょう。 1.2 キロぐらいでね500いくらってめっちゃいいよね。これが本当ならば。よし、とりあえずピックアップ行くぞ。ピックアップ完了いたしました。800メーター、ラッキー。ラッキー、ラッキー。さあ行きましょう。800メーターだぜ。最高。はい、ピックアップですね、完了です。そうそう、今さっきの配達終わってすぐ近くの、ローソンからね呼ばれました。トータル 1. 何キロで、ダブルで860円ぐらい。結構単価高いじゃん、ダブルだけど。でも距離 1.2 だからね、本当にこの近所を回る感じだろうね。こういうのがいっぱい来ればいいのにね。超楽だよ、そしたら。はい、ということで、まず1軒目から行きます。もう着くもん。まあ、あと180メーターで着く。1軒目。はい、1軒目ね、終わりました。ダブルの1軒目終了。空がさ、すげえピカピカ光ってんだよ。多分すごい遠くの方で嵐なんだろうね。ずーっとだよ、今日夕方ぐらいからずーっとピカピカ光ってる。でも音はさ、聞こえないから、多分相当遠いとこだよ。ね。いやー、もう一軒もね、500メーターでもう着く。何この神案件。やば。件数も稼げて、で、金額も860円ぐらいでしょ、2軒行って。で、めちゃ近いわけでしょ。最高じゃん。最高なんですけど。久々の神案件来たわ。いやー、最高最高。さあ、あと400メーターですね。配達完了でございます。ダブルのね、2軒目、今終わりました。2つで847円 ?840 いくらって今出ました。最高だよ。これ右から行けんのかな。で、まだ新宿の方はですね、225円。あ、でもこの辺も、何新宿の方行けんの？西新宿の方行ける？ 1.7 キロで行こうか。いいね。西新宿の方行けるよ。1.7 キロしかも。ね、ピックアップいたしました。1.5 キロ。いいね。よし。で、あとは、タワマンじゃありませんようにってお祈りするだけだ。あとはもう神頼みですよ。どうかタワマンじゃありませんように、どうかタワマンじゃありませんように。なんか怪しいなぁ。怪しいなぁ、これ。よし、行くぞ。はい、最悪。クソタワマンだよ。クソタワマンだ。しかもめんどいやつだ。めんどいやつだったらこれ 1.5 キロで500円ちゃうよ。これちゃうわ。これめんどくさいから700円やろ。勝手に基準を決めるっていう。
いや、これめんどくさいやつだから、700円やん、マジで。ちょっとこれやだよ。だるいな。久しぶりに来たな、このクソタワマン。皆さんもこの辺に行ってる方だったら、なんとなくあのタワマンかなみたいな感じで想像できる人もいるかと思います。とりあえず配達するわ。はい、配達完了です。もうやっぱマンション最悪だわ。クソタワマンがバカでかいのになんで配達エレベーター1機しかねえんだよっていう。ほんで遅えの。設備にもうちょっと投資しろ。投資というか設備にもっと金を導入しろ。なんでエレベーター1機なんだよ。45階とかさ、そんなもう高層階まで行って降りてきて、また配達してる途中にまた下の方まで行っちゃって、もうやっと上上がってきたかと思ったら通り過ぎて、もうまた40何階まで上行きやがって、もうね。でその間の待ってるエレベーターの空間がもうね、地獄のようなサウナ、軽いサウナだよ。汗だらだら出てくるの。どんどん痩せるんですけど、あそこマジ行きたくねえわ、ほんと。もちろん手続きありだよ。もちろんなんか紙に書いていかないと入れません。もうしかもさ、部屋の番号がさなんていうの、ちゃんとさ並んでるさアパートとさ、あと非常口かなんかのさ関係でさ、番号順にこう来てね、いきなり飛び抜けてなんか違うブロックの方からスタートとかになるじゃん。いきなりさ、あれここから番号ないとかさ、いきなり番号飛んでるみたいなさ、そのさ部屋のさ配列的にはさ番号順にさなってるのにさ、途中からいきなり配列がバラつく時あるじゃん。それだったの？マジかよと思ってさ、結構進んだのにさ、ぐるっとまたさ、そのさフロアをさ回ってさ、反対方向行ってさ、やっとお届け。もうほんとやっぱタワマンよくねえな。で次なってるんですけど、これねローソンすぐそこです。でお届けがねまた6丁目なんで、これタワマンじゃねえのって思ってる。でももう近いからもう許すはい。時間との勝負なんでね、短時間でサクッと稼ぎたいから、あんまり遠いところに飛ばされるぐらいだったらタワマンの方がまだマシっていう。はい。とりあえずピックアップ行きましょう。はい。ピックアップしました。はい。やはりタワマンでしたはい、タワマンです。はい、これもめんどくさいやつですね、これもね。クソが。まあしゃあねえ。行くしかねえな。金ねえからな。働くしかねえ。ね。やんや。文句言いながらなんだかんだ楽しみながら、配達してお金稼ぐしかないですね。いきなり悟り始めるはい。頑張ろう。己を奮い立たせてね、行きましょう。さあまあ慣れてるね。タワマンっちゃタワマンなんでね、めんどくさいけどね、ポジティブに捉えて、なるべくタワマン嫌だなっていう気持ちに自分はさせないようにしましょう。はい、クソタワマン終わりました。
でね、続きにね、なってます。ペッパーランチさんなってます。で、西早稲田の方がお届けだったかな。2キロぐらいだったっけな。600いくら。いいんじゃないかなと思って、借りました。ピックアップ行きましょう。熱っ。はい、ペッパーランチピックアップ完了でございます。できとんかと思ったら、まだ出来上がってなくて、はい、着いた頃にね、ちょうどね、出来上がった感じだったわ。俺が着いたと同時に出来上がり、みたいな。はい、行きましょう。1.8 キロだね。はい。もうここストレートだな、まっすぐ。A の。ちょっと飛ばそうかな、たまにはね。はい、配達完了です。まあ今日夜涼しい方なんだけどね。今結構飛ばしたんで、汗をぶわっとかいております。で、次になりました。麺屋武蔵高田馬場店でございます。お届け先西早稲田で、なんかトータル3キロってなってたけど、3キロねえんじゃねえと思って、で500いくらだったんで、まあいいやと思って取りました。はい、ということで、とりあえず高田馬場駅ですね、行きたいと思います。ピックアップです。はい、ピックアップいたしました。で、行きます。お届けさん、ほら、やっぱりね、850メーターだもん。やっぱさ、今日はさ、逆の人いるかも、長くなっちゃったっていう人いるかもね。なんか俺、今日、どれもこれも撮ったら、一番最初の標準距離よりも短いんだけど、ね。撮ると距離が短くなるバグ。それはありがたい。それとも騙されてるか、俺は。どっちか。よし。行きましょう。800メーターやな。行くでー。高田馬場から出発。はい、配達完了でございます。近かったね。めっちゃ近かったわ。あと1、2軒かな。ピークはね、ギリギリまだついてるっちゃついてる。この間になんかショートっぽいの来い。なりました。ビーフシチューをとことこ60時間なら煮込んだよか。60時間煮込んだよっていう名前のお店。でも多分普通の居酒屋。何回も取り行ってる。大体全部店の名前嘘。店の名前は全部大体嘘。さあ、それ行きましょう。手首刺された。でさ、俺さ、このさ、アームカバーつけてるじゃん。アームカバーと、このさ、グローブのこの隙間のここだよ。ここを狙ってくんだよ。やばくない？で、これさ、たまたまでしょって思うじゃん。で、俺、左のこっちのグローブとアームカバーの間に刺されてるし、あと足もこの隙間のさ、くるぶしのとこ刺されたことあるし、ウーバーやっててね。だからさ、どんだけ俺の血がさ、美味しいかっていうのがさ、これでわかると思うんだ。めっちゃほんとね、皮ね、刺されるんですよ。で、その後腫れ上がるんだよ。何日か苦しむんですよ。ほんと皮まで無理だわ。皮を撲滅してほしいよ。この最新の科学技術で。もういい加減に。それからなんかこの薬を飲むと、もう1ヶ月間皮はあなたに寄ってこないよとかね。OK、とりあえず、ピックアップ行きましょう。はい、ピックアップしました。ピックアップしてね。なるほど、そっちか。
大久保駅かな。大久保駅のところに限りなくてかも大久保駅にお届けみたいな感じですね、これ。場所的にもね。よし。とりあえず、多分これ新大久保駅の方じゃねえかな、大久保駅じゃなくてな。まあ、とりあえずそっちの方に向かって走ります。はい、なんだ。配達完了です。あと1件ね、やりたいかな。でも遠くはね、嫌なんだよな。遠いな。4.9 とか遠くて、でも16分。でもあれじゃん、しゃぶしゃぶの店か、歌舞伎町の。いやでけえからな、ちょっとだりーな。わがままばっかり言っておりますね。なんか15分ぐらいでサクッと終わるのないかな。いました。歌舞伎町の中の、竹虎ですね。はい、ラーメン屋さんです。竹虎ね、2店舗歌舞伎町の中あるんだけど、本店の方だ。本店の方は階段の方です。だるいです。もう1店舗の方が路面で良かったです。お届け先は高田ということで、距離的には 3.5? なんかそんな感じだったような気がするわ。580円ぐらいもらえると。で、これやって終われるかなって感じですかね。おそらく。はい。ということで、今どのぐらいの時間なんだろう。稼働時間。稼働時間は、ただいま5時間。なるほど。で、行って届けてなんだかんだ20分ぐらい経つと思うから、5時間20分ぐらいか。5時間20分だから、いいじゃん。いい。OK、とりあえずピックアップ行こう。逆やった。合ってた、俺。そう。本店が、嘘間違えてたよ。本店が路面店の方だったわ。で、2階の方が、本店じゃない方だった。くそ、逆だった。オッケーオッケー。もう二度と忘れないぞ。はい。無駄に階段登ったわ。よし。オッケー、ピックアップしますよ。はい、すみません、0BA83 です。はい、ごまの冷やしつけ麺と旨辛冷やしつけ麺両方お盛りで。はい、OK です。はい、ありがとうございます。はい、はい、はい、はい。
はい、出発です。めっちゃ並んでたね。外にも並んでたね。みんなそういう時はどうするか知らないの？超簡単じゃん。家に帰ってUber Eats頼めばいいんだよ。そしたら、オリンピック観戦もしながら、料理をなんか待ってるって感じもなく、家でさ、オリンピック見てたらあっという間に届くから。簡単じゃん。何並んじゃうの？ねえ。謎だぜ。さあ、では行きましょう。はい、はい、配達完了です。疲れた。疲れたよ。はい、ということで、配達完了しまして、今日はこれで終わりたいと思います。今日の結果はこちら。はい。まあ5時間10分って感じじゃないですかね。5時間15分とか。まあ多めに見積もって、少なめに見積もって5時間だと思っていただきまして、だいたい時給2000円ぐらいね、いけたかなって感じが、するかなと思います。いやー、今日ちょっと休憩する前に2000円しか稼げてなくて、今日ちょっと1万円きついのかなとか思って、でも中日だしいいやと思ってて、ちんたらやるかと思ってたら、なんだかんだ言ったね。やっぱあれかな、やっぱオリンピックとかの影響でなんだかんだほぼ譲ってる感じなんだよね。そうならね、30分とかいうのねないからね。だからなんか普通に淡々とやってれば5時間で1万円は、私は新宿近辺しかやらないんだけど、この辺近辺では淡々とやれば5時間ぐらいで、1万円いくかなみたいな感じですね。はい。よいしょ。さあ、ということで終わりましょうかね。今日も見てくださって誠にありがとうございました。この動画良かったと思う方はぜひグッドボタンによろしくお願いいたします。ダメだって思った方はね、タップボタンを押していただいても構いません。そしてどちらを押した方も必ずチャンネル登録は忘れずによろしくお願いいたします。ということで本日もありがとうございました。ゆうでした。またね。バイバイ。